ここら辺から来た球がこれこんな感じでピヨピヨーンと散って、ここでも拾う、ここでも拾う、でここからワープいって、はいスタート、はいスタートで、見てもこればっくり開いてるんで、どれぐらいだこれ、15かな、見た感じ 15.25 ぐらいじゃないかな。いわゆる親指調整ってやつですよ。いやもう眠いですよ、飼育員さん。急に仕事終わりに呼びつけられたと思ったら、こんなここに連れてこられて。私ね、清掃屋やってるんですけど、ついさっきまで東雲のですね、14階建ての校舎マンション、あそこで高圧洗浄機ブンブンやって清掃業やってたんですけど、終わってね、ビール飲んで、ここ三谷東浅草、下町のね、銭湯行ってたんですよ、仕事終わりに。もう肉体労働者どものこのオアシス、湯どんぶり栄湯、出てるこら辺出てます、出てない、湯どんぶり栄湯に行ってね、いいお風呂なんですよ、あそこがたまらん。でビールをこの動画撮りますよと、あんた釘叩く動画撮ると言って撮ってないじゃんというふうに叱責を受けまして、今ここに無理やり座らせて釘叩いてくれというふうな状況です。今ここでやるってね言っちゃったらやんなきゃいけないんでね。でこれどうすればいいんですか、飼育員さん。これ私入手したんですけど、おそらくここで釘の状態見るにゲーセンさん、どっかのゲーセンでこう使われてたような感じの 3R なんですよ。だからこいつちょっとまあ現状見ます、どんな状態か解説しながらじゃあ見るか。じゃあね、このゲーセン仕様っぽい 3R さん解説してくけどね、どうすんのこれ、細かいとこまで喋った方がいいですか。じゃあどうしようかね、上からこう行く。上からまず一番上はね、これゆるゆるだね。これなかなか分かりにくいと思うんですけど、何がこれプラス調整かっつうと、ここら辺もうスカスカなんですよね。まあ要はこう弾いた球がビヨーンってこう弾かれた球が設置するファーストタッチのところが安定しやすくなってますね。ここら辺詰め詰めだと釘にファーストタッチがここら辺で当たるからね、球散りやすいんですよね。一発台なんか叩くときはここら辺結構詰めやすいんだけど、こうなんていうか球が暴れやすくなればなるほど不安定になるんですけど、これはかなり安定します。このゲージもうスカスカで、スカスカな上にここね、こっちもそうか、横から見たら分かるよね。これこっちもだよ、これもうバックリだよね。バックリですよね。だからまあね、弾いてないからあれだけど、多分弾くとここら辺から来た球がこんな感じでピヨピヨーンと散って、ここでも拾う、ここでも拾う、でここからワープいって、はいスタート、はいスタートって感じなんですよ。だからまずこの上の盤面の上部の時点でかなりこれは甘々ですね。んでこっちだね、こっちからこの下のパートいくよ。こっちこれもすごいね。プラスこれ両面ゲージだけど、左の方見ても右の方見てもこれもう寄りまくるようになってるよね。これここら辺なんかも明らかにこう上から撮ってもらうと分かりやすいんですけどね、ここを流れてきた球がこっち行きやすい、こう行きやすいですよね。風車なんかこれもうガンガン曲げてあるよね。これ曲がってますよね。上から来た球がこう行きやすくなってるね。曲げてある。これ曲がってますよね。あとこっち、仮にこっちに寄らなくてもこっち行っちゃうじゃないですか。ガンガン拾いますよね。でここで何やってるかというと、この電柱の開放抽選やってるから、これもバカバカ開くよね。こんなんじゃいくらか忘れちゃったな。これ30何分40何分の1かな、忘れちゃいましたよ。もうただこれパッと見どれくらいだろうな。ベース40いくつで、だからスタート30いくつとかいくんじゃないかな、これだけで。
おそらく。かなり甘いね。あ、いっちゃいますよ。いくいく。だってこっちもほら見てくださいよ。これ明らかなプラスでしょ、これ。こっちもひん曲がってるでしょ、これ。こう来た球がこう意識されてるんで、これ。ねえ、風車が甘い、寄りやすい。ここでこぼれても、電柱が抽選受けやすい。っていうのがここまでの状況ですよ。んで、この風車抜けてより、この寄った段階でもかなり甘いね、これは。これ、相当雑なんですけど、これ見てください、これ。この、道釘、連釘。これ真正面から撮ってもらうと分かりやすいと思うけど、結構勝ち上がってるんですよね、これ、上に。分かりにくいかこれと、この4本5本がね、かなり上に行ってますね。ここの辺はそうでもないけど、こっちはかなり上に上がってます、これ。分かります？ここら辺で遊んだ球が、こっち侵入しやすいんですよ。ポーンと乗り上げやすい。球は上から来るから、遊んだ球がこっちに行きやすいんですよ。これが下に行ってると、ガラスの方にガツンと行くでしょ。これ上に勝ち上がってるから、縦方向で遊んだ球がこっちに行きやすいわけですよね。これ4本ぐらいが上に上がってるでしょ、これ。こっちに行きやすいわけですよ。で、遊んで、こう行きやすい。そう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 。そういう目で見ると、この辺も上上がってるじゃないですか、こいつらも。ね。で、見てもこればっくり開いてるんで。どれぐらいだこれ ?15 かな見た感じ。これね、板使わないからあれなんですけど、多分板ゲージはめるとね、板はめてみっかな。あった。これね、15ぐらいはあるね、多分。板はめてみるよ、これ。15、これ15ね、これ。これ多分ね、15あんのかな。あ、もう15よりあるじゃん。15よりもう板1枚。15.25ぐらいあるね、これ。これ。まあ、ばっくり言って。15.25ぐらいじゃないかな。いわゆる親指調整ってやつですよ。15.25 じゃねえかな、これは。で、しかもこれ、まあ、仮に両面ゲージ使わないで左側だけ、こっち側だけ球流して遊んだとしても、こっちも上に勝ち上がってるから、この辺もこれね、道くに上がってんですよ。だから、こっち来て、勢い余った球が戻ってね、この戻って入賞もあるね、これはね。だからそういった意味で甘いですね。もちろん両面ゲージ使って両面こうやってもこれかなりひどいと思います。どっちも寄る。上がってる上がってる。開いてる。だから両面をうまく使えばこれかなり回りますよ。35回じゃ効かないんじゃないこれ1000円。かなり回っちゃうと思いますけど。50は回らないけどね。で、今ここまでいったじゃないですか。まあもちろんジャンプクイーンも上がってるよね、これね。横から見ると分かりやすいですよ、これ。かなり上がってるでしょ、これ、ジャンプ。だから、寄った球が遊んで、乗り上げたり、ここで拾いやすくなってますね。こんなんホールで打ってみたいわ。いかにもゲーセン仕様。それがここまで。で、ここから最終段階。一番下の国見ていくと、これ上から取った方がいいですよね。一般入賞口。これはなんだ ?15 号戻しか ?15 号ね。もう拾いまくりますね、これね、見てると。最近の海系だとこの辺ってプラスチックになってましたっけ？そうですよね。これ全部国だけど、これ見ての通り、もうばっくり。右も左もばっくりですね。いかにもゲームセンターって感じですね。これがこっち寄ってるしね。これもこっち寄ってるし、これ。一般入賞口、おまけ着火っていうか、おまけ以上の働き方しますよね、これは。わかりますよね。で、ほんで最後が大当たりした時のアタッカーだけど、アタッカーなんかこれ見たの通りですよ。これ相当増えるよね。ノーマル調整は多分これ300個、400個まで増えると思うけど、これ。こいつとこいつが内側にギュッと内股で寄ってますね。これ外行ってたら、これ外に行ってたらこう上から来たらこう蹴っちゃうけど、内向きだからこう入りやすいですよね。どっちもね。いかにもゲームセンターって感じだけど。これが内股。で、これが外にばっくり開いてるんで、受けやすいなってますよね。こっちから流れてきた球でも、こう拾う。こう拾う。上から来た球も蹴らないで、こう受け入れやすい。受け入れやすいって感じになってますね。
完璧な、なんていうか、アミューズメント仕様になってます。これでも、プライベートじゃこれでいいけど、営業では使えないので、これ、どうしよう。とりあえずじゃあ、仮にこの状態で納品されたときに、普通の状態やってみます？メーカーさんが、産業さんが、今はね、国確認シートっていうのがあるじゃないですか。出荷時こうですよっていう、当てればね、国の状態をポイントで示すようなシートあるけど、当時なんかないんで、想像するしかないけど、楽太郎的に想像して、この 3R が納品された時に、出荷時このくらいの国だよなっていうので、ちょっとじゃあ戻してみますか。やっちゃう。じゃあ、結構かかるよ、時間。両面ゲージの釘をね、結構これぐらいバラバラっていうか曲がってるやつ直すのが、結構上手い人でもね、どれくらいだろう、10分ぐらいかかるんですよ。10分待てる。待つ。じゃあ、10分見ててください。